助金っていろいろあるね。熊です。よっちゃんに教えてもらってびっくりしてます。塚口です。で、今日は雇用調整助成金っていうのを説明しようかなと思うんですけど、実際この雇用調整助成金っていうのは前はリーマンショックの時とかもあったみたい。で、何かっていうと、景気が悪くなって従業員さんにお給料払えない、お客さん来へんからね、売り上げが上がらんとか、従業員さん来てても遊んでるだけっていう会社とか結構あると思うんですけど、そういう時にそれでも雇用を続けてあげたいというために助成金がありますよと、いうことです。で、まず支給要件、支給要件は前年度と比べて売上が 10% 以上下がっていること、書いてあると、従業員が増えてないこと、で増え幅も増えててもいいんですけど、増え幅も前年より 10% 以上増えてない、10人やったら1人増えたらあかんってね、10% 以上増えてないかつ4人以下の場合はいけますよと。で、受給手続きなんですけど、初めにこの休ます前にね、実施期間の前に計画書っていうのを出さないといけない。後出し、これは後出しだったらあかんみたい。だから最初に計画書を出して休ましますよっていうのを出して、で休ませて、でそれが終わった後に2ヶ月以内にちゃんとやりましたっていう提出がいりますと。で、金額なんですけど、これコロナの助成金と一緒で8330円、日額最高です。普段の 60% なの。そうそれは 60%、だから出る金額は、普段の 60% しか出へんけど、上限額は8330円ですよと。日給1万円の人は6000円出してくれるってことや。出るのも従業員には直接出ずに会社に出るので、それ支給手続き煩雑になるからしゃあないな。で、会社から6割負担、どこの会社でも結構6割で休んで、なんとか頑張って休んでっていうところ多いと思うんですけど、それはこれですね、助成金取って、会社も生き延びて、で雇用も継続することができるようにっていう制度、これ使った方がいいです。もう早速ハローワークに行って計画書出したいって言って、もうその時に作文の方法も教えてもらって、でもすぐ帰って、で従業員の代表、誰かでもいいんですけど、とこういうふうにしますっていうお互いのサインがある必要なんで、労使協定がいる、で教えてもらった手続きにのっとって出して、もうすぐ休む。受理されたら次の日からすぐ休む。で、これ面白いなと思ったのが、これ教育でもいけるみたいだから、実際普段は忙しくて従業員さん教育ができへんというところで、このコロナをピンチやけど、そんな時にせっかく働いてない時間があるんやったら、従業員さんのモチベーションアップか知識を増やすかスキルを上げるかに教育という時間を当て込んでもこれは出るみたいな。その場合加算なんやろ。加算何倍1200円、やって1200円加算1200円で、だからこれを機会に社内研修とかいうのを取り入れてもいいかもしれないなと思います。認められる教育内容はいろいろルールがあるので、また個別に相談行ってください。リンクは概要欄に貼っておきます。とにかく最寄りのハローワークにダッシュで行ってください。電話してからね、混んでたらコロナうつされたらかなので以上、私には関係ないけどみんなに使ってほしい助成金でした。